アフロディーテか。確認する。アフロディーテ服用後はエイズ感染を防ぐことができる。その代わり生殖能力を失い遺伝子を残すことはできなくなる。まあ快楽はそのままだが、それで問題なければ去ってくれ。日本の人口は2006年を境に以後減少傾向が続いている。経済格差、景気悪化はとどまることを知らない。さらに水面下でのエイズ感染者拡大などで人々は未来への不安を募らせ、その結果少子化が深刻な社会問題となっている。見張りありがとな。そのためか、人々はこれから生まれてくる子供たちを不幸な世代といつしか呼ぶようになっていた。あ、もしもし。あれ、なんかこう今暇？飯もう食べた？うんはいはい、じゃあ1時に。分かった。はい。どう？大学は。うん、楽しいよ。せいじ辞めちゃったの本当もったいないと思うもん。まあ仕方ないよ。今は今で俺も充実してるしな。知り合いの会社だっけ？どんなことしてるの？まあ小さいけど主に輸入品とか扱ってる会社。まあ幅広くやってる感じかな。そっか。私も早く働きたいな。まあ学生のうちにいろいろ楽しんどけよ。俺なんかものりこと会ってる時ぐらいしか心休まる時間ねえよ。本当に？お疲れ様です。顔色が悪いな。そうですか。しっかり寝れる時に寝ろよ。ほらこれ今月の分だ。ありがとうございます。堀田さん、このアフロディーテって愛の女神なんですよね。ああ、そうらしいな。この名前ぴったりだと思いますよ、俺は。
こんな時代に生まれてくる子供はかわいそうだと思ってますからね。自分がそうだと言いたそうだな。父のおかげで人生が狂ったとは言いませんけど、あの父を見てるとテレビで言われるような悲観的な日本の未来しか見えてきませんよ。まあそう言うな。お前の親父さんは立派な人だったよ。これの開発中の事故だ。仕方ないさ。まあこれとりあえず渡しておくぞ。また連絡する。どうも。